レンジカップ、ミニスポーツ決勝 A メインポールポジションは松村健二です。そしてセカンドグリッドには前住聡。そしてサードグリッド荒井大輔。そして4番グリッド野木茂春。そして5番グリッド下村浩一。選手番組と本間千尋。さあ7番組とギャラクシー中田。さあ A 面に滑り込ましたウエストレスウスイコージ。8番組とさあこの中から、優勝を、決める、戦いとなりますが、さあ代表権というものがございますのでね、代表権欲しい場合ですね、レース終了後ですね、上の選手からなんか前泉選手から着信あるんですが、これは着信中ですよ、これ。まあいいです。レース時間4分間。さあ前泉選手の走りも注目です。それでは4分間のレース参ります。決勝エミドライバーズオンザトーン。さあスタートして1位のオートゲットエミ。さあ綺麗に流れます、綺麗に流れます。さあ、おっと、松田選手に、さあ、前杉、荒井大輔がぐるぐると詰め寄ってきた。おっと、ここで、さあ、回しかけない、回しかけない。さあ、ここで、さあ、前杉選手がトップに立つ。さあ、そして、おっと、荒井大輔もいった。さあ、松田選手、おっと、当たりない。さあ、ゲスト、永遠、非常に強いんで、ワッシーのファイトが続きます。おっと、ピッタリで大好きか、怪しいな、車を取りました。あ、どうぞ、おいしいでください。はい、中入ってた、危ないので、いいです。さあ、ご存知、さあ、まだまだ続きました。おっと、さあ、参りますよ、ここで。さあ、ここで。再び松村、おっと、今度は伸び上がってきた。さあ、再びトップを出して松村健二。さあ、これは最後まで見逃せなくない。1、2、3、4、おっと。さあ、下村選手の少し2位に差がトップ。おっと、さらに引き返す。さあ、どんどん行くか。これが最後の最後、素晴らしいバトルが続きます。さあ前泉選手、さあ引っ張り力の選手、どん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 繋がっていく。さあ乃木も優勝を狙っているところですが、ギリでスルーズにしてます。さあ非常に国にハイレベルなバトルとなっています。決勝 A メイン。さあ、トップ集団、マッチストレート。さあ、マッチの水も狙っている、狙っている。さあ、ここの進入が気分上がる。さあ、この、ここまでの接点ですね、ここまでの動かしまとめたせり。さあ、綺麗に回っていきます。おーっと、誰だっけ、どうやここに進んでいくのか。さあ松村健二、さあ松村健二も集中します。残り時間は間もなく1分です。間もなく1分ワンミッション。さあこれで攻防が続く。さあ野木選手、この2人のバトルに割って入りたいところ、あえて1分で遅れかけます。
上りちゃんが40秒、上りちゃん40秒。さあ、ペペドキは一番マップがペジ。上りちゃん30秒もかかる。さあ、注意した、注意した。さあ、あと3つあるでしょう。ああ。おっと、松坂、大きく飛んだ。なんというか、ああ、マイクで計算した。さあ、ニュートコックの直接に飛び出した。5、4、3、2、さあ、ここで、さあ、さあ、どうしても今回引き取ったぞ。おっと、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 さあ、6人で、どうしても今回、ありがとう。はい、さあこれで毎日練習終了です。まずはインテリガール。さあそしてこれで選手が5年見事優勝を決めたら毎日ミスト時に、もう一分もあります、二分もあります。30松村選手代表します。